ちょうど今来てへんかなって思ってたんや。へえ、ええセンスしてるやん。というのは冗談やって。そろそろ電車が来るみたいやで。青い空に青い海、絶好の海水浴日和やな。海の夕日を二人っきりで見てるなんて、なんかちょっとできすぎやね。うちがヒロインとしても相手があんたってのは役不足やない？うそ。散々泳いだらお腹減ったわ。どっか寄っていかへん？ええよ、ほな行こか。うちもうお腹ペコペコや。しまいに背中とくっつくで。なんやこの店、なかなかええ雰囲気やね。うち気に入ったで。あんたと一緒じゃちょっともったいなかったかもな。嘘嘘、冗談やって。別に嫌いってわけやないけど、もうちょっと何度かしてほしいわ。うちのことで何かあるとすぐオロオロするんやから。うちも詳しくは知らへんのやけど、なんか小さい頃犬飼ってたって聞いたことあったわ。一緒に帰ろう。はい、新庄です。
どうしたんだい？もちろんいいよ。お前のお誘いならいつだってオッケーさ。ああ、待ってるよ。楽しみだな。トキシン、よかったわ。一人で待つのは寂しいもの。そろそろ電車が来る時間かしら。ええ、泳ぎに。そうね、行きましょう。お待たせしたわね。そんなに見つめないでくださる？恥ずかしいわ。どうなさったの？私だけ置いて海から上がってしまうなんて。何かあったのかしら？あら、それならそうと言ってくださらないかしら。私もちょうど喉が渇いててよ。そうね、トロピカルドリンクがいいわ。私、夕日を見ていきたいわ。よかった。浜には私たち二人きり。なんだかちょっとできすぎね。あら、そうかしら。からかってらっしゃらない？でも素敵な場所ですものね。なんだか本当に運命を感じてしまうわ。まだ時間は大丈夫よ。水遊びで疲れたからどこかで休んでから帰りたいわ。ええ、よくてよ。行きましょう。私、少し休みたくてよ。早く入りましょう。こういう雰囲気もいいものね。なかなか楽しくってよ。いろいろとお世話になってしまったわね。本当にありがとう。まあ、そんなことがあったんですの？あの子、普段はそんなこと少しも言いませんものね。まったくあの子も、あれさえなければいい子ですのに。名残惜しいけれど、私、帰らなくてはいけませんわ。ええ、残念ですわね。今日はいい気分転換になったわよ。では、帰りますわ。当然、家までエスコートしてくださるわよね。
せっかく誘ってくれたのにごめんなさい。その日は都合が悪くて。また今度ね。小森くん、ううん、私が早く来すぎちゃっただけ。今日はなんだかいつもと別人みたい。その服のせいかしら。その反対。本当？行ってみましょう。すごくにぎやかなところね。みんな楽しそうだわ。